年月不明1948年、河村純子8月27日から2007年1月20日は、日本の童謡歌手。父は、童謡作曲家の河村公洋。妹もそれぞれ童謡歌手の陽子、ひろこ。東京都小石川区久方町出身。1932年、かごめかごめ、お薬取りで、ポリドールレコードからデビュー。 1935年1月、ポリドール専属となる。1936年、キングレコードに移籍し、同年2月、父、河村紅洋が作曲した、嬉しいひな祭りが大ヒット。以降、父の作曲した、カモメの水平さん、リンゴのひとりごと、赤い帽子白い帽子などがヒットした。特に、カモメの水平さんについては、戦前。 戦中の同様 SP 版で一番販売した作品であった。その後は、声楽家の木下多に指示するが、1941年、音楽学校入学のため、キングとの専属を解消し、1944年、武蔵野音楽学校声楽科に入学。1946年12月24日、父の雇用が休止し、父の率いていた小都会児童が商談を引き継ぐ。 音楽学校卒業後、歌劇、カルメンのミカエラ役として再デビュー。NHK、子供の時間、日本放送で歌のお姉さんとしてレギュラー出演する傍ら、キング、コロンビア、クラウンなど各社で同様レコーディング。1963年、オーストリアザルツブルクのオルフ研究所へ留学。帰国後の1966年からは、千葉系愛短期大学教授となり、 音楽指導を行った。1987年には CD で、河村淳子、同様の歩み、愛を発売し、流れ星、夕方のお母さんなどを新しく吹き込んだ。1991年には、続巻となる、河村淳子、同様の歩み、2を発売。1985年、第15回日本同様賞特別賞を受賞。 57年間にもわたる長い活動歴で吹き込んだ動揺が約380曲になり、累計レコード売り上げが1000万枚以上に達した業績を称えられ、1989年にはギネスブックに登録された。2007年1月20日、死去、81歳没、ありがとうございます。